なことをしようかなと。はい、文山さん、はい、カメラ回しいいよ。あ、まあ、もう回してるんですね、早速ね。回してみた、はい、なんとなく今、うん、事務所で、うん、なんかで雑談してました。雑談でしたね。今日はちょっと、うん、雑談の動画でも撮ってみっかなと思ってさ、ね、いいんじゃないですか、ね、たまにね、うん、ね、あの最近買い取りなんてね、よくね、あの多いんじゃないですか。そうで来られる方ね、買い取りさ、やっぱ3月だから、うん、余計買い取りがやっぱね、多く相談もらってはいるんですけど ね、俺さ、文山、はい、さんにこの間もチラチラって言ってたけどさ、はい、あとインスタのライブの時もチラチラ喋ってたんだけどさ、話聞きましたね、これ買い取り専門店、うん、いや、やっかなみたいな話してたけどね。まだね、あの確定じゃねえんだけどさ、確定じゃねえんだけど、うん、でも私の感覚的に、うん、買い取り専門店やりたいんですよ、うん、僕もそれ賛成なんですね。ねえ、うん、ここさ、そうそう、うん、福島県の相馬市、はい、まあ、相馬地区って言ったらいいかな、そう、うん、なんかその大きな買い取りで有名なさ、大手さんってないんだよね。実は専門店がなくて、ないんだよね。あの、あんま言っていいんだから言ったけど、ね、いろんなやっぱこう、うん、名だたる大企業、まあ大企業さんありますよね。あるじゃないですか、買い取り専門のね。まあ、ね、あとはフランチャイズでやってるうさぎのマー君とかとか、うん、いろいろあるじゃん。はいはい、ないんだよ、ここの地区。ね、ないで、なぜかないですよね。本当、うん。本当にあの車のその、なんつうのかな、国内再販売向けの、 その買い取り専門店っていうのがなくて、うん、まあ、輸出の絡みとかね、うん、あのスクラップの業者さんっていうのはすごい、すごい大きいのはあるんですけど、まあでも買い取り専門店っていうのはないなと思ってて、ここの地区でやってみたいななんてちょっと考えててさ、まだ話もね、今こうやって文山さんと雑談の中でね、下のね、中で喋ってる中身でしかないんだけど、やりたいんだよね。いいよね。そう、いいですよね。いいよね、買い取り専門店。買い取り専門店か。そうだよね、他にないからね、相当地区にね、ないからいいよなと思って、うん、ほんでさ、今日も、うん、今文山さんちょうど来てくいた時に、お客さんからもその輸出向けの買取、20系のプリウス、うん、あの見たさっきの海橋、あのホワイトパールね、そうです、あれ17万キロ乗ってて、18年式の車、うん、で、ピースの買取が12万円、いいでしょ、12万円も作ったいいでしょ、もう2代目のプリウスですね、2代、そう、そう、平成18年式の20のプリウスなんだけど、輸出向けで12万円の買い取り、うん、あと最後にちょっとせっかくだから車移しとくけど、うん、あ、ここに1回入れとくか、ここに1回入れとくか、ね、はい、はい、こちらのプリウスですね、こちら本日地元のお客様から買い取り依頼でね、頂戴した車になります。ガラスが割れてたり、もう車検通んないね、ガラス割れてっから。で、走行距離がよいしょ、見える、見えるかな、16万9000キロ、16万9000キロ乗ってます。よいしょ。ほんで、まあ外装もね、結構痛みの方が、これ痛みの方が出てました。これね、まあ、まずガラス割れ出るっていうのが、車検通す上でめちゃくちゃ金のかかるところなんでね、これね。でも、こういう状態でやっても、輸出向けの買い取り対応できてます。これは12万円の買い取りで、本日ね、12万円で買い取りさせてもらった18年式の20系プリウスになります。あと、じゃあ次の、また動画進めます。はい、で、今入れた、はい、これが、そう、この10、まあ、約17万キロの平成18年のプリウスが12万円の買い取り、12万円、そんなにつくんですね。そう、昔、文山さんもさ、この業界投げべした、はい、30年ちょいそこそこやってますけど、うん、はい、だからその、まあ、今その本当にの輸出の絡み動画がさ、すっごい活発だよね、あ、まあ、感じますね、ね、なんか見てて思うでしょう、昔こんなの、なんつったらいいかな、スクラップ車とかさ、海外輸出ってそんな聞かなかったですよ、昔よね、20年前30年前なんて、ね、聞かなかったでしょ、ね、ハイエースとか、あのカローラとか、はい、あの一部のやつは昔からやっぱ、うん、ね、まあ、ね、そんなイメージあったけど、ここ最近本当ね、どんなんでも言ってるなって気がしてさ、ね、なんか俺もよく分かってないけど、あのなんだっけ、今この間ネットで見たのが、あの軽トラ、軽トラ、あ、そう、今ね、うん、あのアメリカで軽トラがね、うん、爆発的人気ね、なんだろう、あのね、すごいよね、ミニトラック、ミニトラックっつってみんな、うん、ね、すごいんだよ、そう、庭で作業するのに最高だよっつってね、あっちの、すごいんだよね、なんかアメリカの方のその売ってる価格がなんかすごい金額になっててさ、うん、高くなってるね、すごいことになってるんだよね、すごい跳ね上がってますから ね、まあ、でも実際ほら、うちらではまあ、ここまでの金額がさすがにね、うん、ちょっと出てないんだけど、うん、でも
そうやって世界からで軽トラの需要までなんか出てきたりとかさ、すごいことになってるなと思ってさ、すごい日本車がすごいことに今ね世界で ねなってますけどね。だからこっから先の時代考えてもさ、うん、俺その、まあ、買い取り専門で、まあ、輸出の絡みとか、はい、うん、まあ、あとスクラップはほら今ほら鉄くずの値段高騰してるからね、うん、まあ、スクラップはもちろん高くは買えるんだけど、うん、まあ、そういうふうな今までほら国内販売向けのメインとしてやってたけど、うん、輸出の絡みもちょっともっと買い取りを強くやりたい、ね、強化したい、ね、で、まあ、早々地区にまあ、なんだろう、専門店らしいね、うん、買い取り専門店っていうのが特にないからさ、ね、やってみっかななんてこと本気で考えてるんですよ、ね、うん、ただ人いねえのね。そう、あの、そうなんですね。そうなの、メンバーいなくてね、メンバーいなくて、そうなの、ほんでホイズさんもフミマさん喋ってね、どうすっぺな、人いねえ、人いねえんだよな、フミマさん人いねえんだよな、視聴者さんからさ、あのフミマさんやったらとかってね、いや、D はどうすんだってね、そうね、やめなさい、やめてねってね、うん、なんかなんとなく今ね、次のその、そうそう、まあ、新展開っていうかさ、うん、次のステップ踏むのに、まあ今ほら移転したばっかりで3ヶ月ぐらいだから、ね、うん、まだ、まあ、でもとりあえず今、まあ、だいぶもう落ち着いてきたから、ここの場所、うん、私が今やってるのこの稲川の中古車ピース移転して3ヶ月、だいぶもうね落ち着いてる、うん、だからなんとなくね次のステップ考えていきたいなーなんてちょっと思っててさ、まあ、ここにうずったのもさ、うん、あのインスタの時のライブでも言ったけど、うん、自分のほら時間に余裕を持ったり、うん、なんかほらこじんまりって一回まとめたけど、うん、でもやっぱり次のステップ踏むのに、うん、こう余裕を持ちたかったんだよね、自分の時間としても体力的にも精神力的にもさ、うん、まあ、それがちょうどこう余裕ができてきちゃってさそこできますね、余裕ね、もうそこできちゃったんだよね、やっぱ3ヶ月ぐらい、いや3ヶ月もあれば変わるから、ね、早い、世の中、いや、うん、世の中の変化は今早いから、うん、変化が早いな、そこにやっぱりね私も合わせていかないと本当に時代の変化激しいんで、ね、そこに合わせてフットワーク軽くさ、ね、買い取り専門店やりてえなーなんて思ってて、うん、まあ、人がいねえから、でもぜひこのなピースの YouTube チャンネル見てくださってる方でさ、まあ、ね、視聴者の皆さんね、あのスタッフ今ネタ募集中ですから、ね、募集中でございます、ねね、営業スタッフって言ったらいいのかな、うん、そういうことなのかな、ね、あの買取店、ね、買取店の営業スタッフって感じだよ ね、うん、ね、まあ、うん、女性の方でも男性の方でも、うん、まあ、やっぱりなんだろう、一生懸命やってくれる人がいいなと思ってはいいんだけどさ、車のことよく分かんなくてもそんなの勉強すればね、知らなくていいです、できるから車のことなんて、ね、本当に勉強してできることは、ね、勉強していけば何度も覚えられるからさ、ね、愛嬌のある人がいいね、愛嬌のある人ね、うん、愛嬌のある人で真面目な人、うん、まあ ね、そういうのがいいな、本当、あとできれば YouTube にふみおもさんみたいにこうやって顔出し OK な人か、顔出し OK な人ね、ふみおもさん最初にダメだったの、最初ね、違うぜ、これ顔出ししてんのは社長のせいですよ何にも用意してないところからさ、いきなりカメラがしょうがないってもう出しちゃったからな、まあ、もう、もうしょうがないんだ、ふみおもさんみたいに顔出しできる人、ね、なこういう人で誰がな、うん、スタッフさんいればななんて思っててね、買い取り専門店のまあだからなんだやってくれる方に応じて、うん、に営業のさ、例えばほら週末だけの、俺そんなことも考えてんのよ、土日だけの営業とかさ、なんかそういうのもいいのかなとか、まあ平日もやってりゃいいんだべけど、でも人によってはね、ずっと仕事ができなければね、週に3日4日を休みたいっていう方もいらっしゃるし、お休み自由な形でかな、まあ自由っていうかある程度決めるけど、うん、なんかびっちりほらね、なんその朝から晩までざっと仕事していくかと別にこういうことじゃなくて、なんかまあその方に応じた働き方、まあ今ほらこんな時代だから働き方改革言ってますね、まあやっぱりね、仕事って効率よく時間だけやってればいいじゃねえからね、やっぱ結果を出すために、結果を出すために効率よくまあ仕事進められればなと思って、まあこの辺は人に応じてね、そうなしていくけど、ね、本当はね、ふみもさんあたりはもう定年してんだったらこのまま呼ぶんだけど、あとね、うん、あっても10年は頑張れるかなって、60歳くらいまでは、まあ、まだまだ ね、まだあれだからね、ちょっとふみもさんにはちょっとなかなかね、そうあれだから呼ばらんにからまだ還暦まであと10年頑張るんですか、定年した頃まだ声かけたら、ね、まあでもこんな感じで今ピースで、まあ、買い取りの方を進めたくていて、本格的にやりたい気持ちはあって、確定はしてないんですけど、やっぱ人がいないとできない、それが実際です。自分できないよ、自分一人じゃ限界があるから、やってくれる方いればなと思ってて、まあそんな方が現れながら、まあ次のステップ踏むチャンスがあれば買い取り専門店やりたいんですよ。
まあいいや、そんな、ほんの、まあ、そんな感じのね、ちょっとこれ雑談の中からね、せっかくだからカメラ回すべつってさ、持ってきたけど。皆さん、ぜひ、ピースで一緒に働いてみませんか？ごめんなさい、うちの従業員じゃねえけどね。たまにいます、たまに。これしょっちゅう、しょっちゅう映ってるように見えるけど。しょっちゅういるみたいな感じで。しょっちゅういるみたいだけど、でも、あの、ほんとたまにしかこれ遊び来てねえからね。メインの仕事終わったら、ふみおさん。そう、あの、ディーラーのメカニックやってます、ふみおさん。あの、時間あった時こうやってね、遊び来てくれててさ、なんかでもほんと、ふみおさんもいつも手伝ってくれてありがとうね。助かっております。まあ、一応、こんな感じで、まあ、今日の動画はこれで締めっぺんでね、はい、買い取り専門店やりたいと思っているところでした、はいはい、じゃあ田舎の中古車やピース、これからも買い取り強化中でございます、はい、何かありましたらご相談よろしくお願いします。はい、バイバイ、バイバイ。